井戸さん、今日はどちらに連れて行ってくれるんですか？ね、ファンテンブルホテルの、ね、カッカさんというお店ですね。いや、もうここ最上級のホテルですからね、僕怖いですよ。怖いの？ お金の持ち合わせがあまりチョコついてるもんで。今日はゲストが来てくれてます。カズさん。どうも、こんにちは。今日もなあのヒロさんに便乗で。便乗で。ヒロさん、ごちそうさまですか？ごちそうさま、そうですね。もうすでに。ありがとうございます。ヒロさん、大丈夫ですよ。オープンしたこれディムさん、ディムさん、これいきます。いやけどシルバーパレスがあるためになんかちょっとチーティングしたくないですね。ダンサー、ダンサー、コメディをしながらシェフ、シェフコメディ、新しいコンセプト、新しいコンセプト。じゃあ乾杯ですね。乾杯だ、乾杯、乾杯だ。素晴らしいですね。ちょっとこ今日のここあたりビーチで泳ぎますか。行きますかね。結構暑いけど日焼けしますよ。また、うん、これもこういうね、すごいファンテンブルーホテル。オッパンガンナムスタイル、ガンナムスタイル。アフタヌーン、はい、This is very gorgeous hotel, Fontainebleau,、うん、Miami. I have been here 2 years ago for New Year's Eve event, Steve Aoki's DJ live. And we came here, we had a great time,、うん、but you know, that was 2 years ago、うん、with my brother. Today, thank you, Ms. Hiro-san, はい、はい、for niceサンデーブランチ、チャイニーズサンデーブランチ、ハッカさん。I can't wait to eat. はい、グッドアフタヌーンですね。今日は日曜日の、ただいま12時半です。ファンテンブルー、ハッカさんに来ております。ブランチで来てますね。今日は渡辺さんと、そしてカズ君と3人で来ます。で、オーダーの方はもう注文したんで、もうそろそろ料理が来ると思いますけども。ファンテンブルーから、真向かいにあるこちらが、サウスビーチです。海をどうぞ撮ってください、綺麗ですね。暑いけど、マイアミの海です。はい、
ちょっと暑すぎるので中にまた戻りましょう。はい、どうやって食べるんですか。そのまま行くよ。そのままですね。いつもヒロさんそのまま。知らないでしょ。カズさんは。はい。じゃあ僕も行かさせてもらいます。ちょっと行きますよ。じゃあこのオレンジ。それなんか何なんですかね。こっちつけた方がいいな。こっちつけた方がいいな。辛いやつ。これみんな一種類ずつ食べられるんだ。これ、うん、じゃあ、このソースは何なんですかね、これは。これね、なんかあんまり味ないですね。なんかあのスイートサワーみたいな。スイートサワー。これが油で、チーズ油ですね。チーズ、うん。こっちの方が美味しいですね。じゃあこれ自分で巻いて食べるとか。うん、ちょっと皆さんにどのようにして。これだけでなる。なんかね、これに。そうですね。これ一個取って。それで味噌をつけてその上に。それに味噌をつけて。
ハンドロールをいわゆる。そうですね。そう、ガーニッシュを入れて。これネギですね。ネギです。それとキューカンバー。じゃあそれで取りましょう。どうですか。この北京ダック1匹の値段がシルバーパレスで飲んで食べて、それでお酒も飲みやったあよりももっとこの1匹の北京ダックが高いですね。デザートです。デザートが来ました。マンゴームース。じゃあ行きますね。美味しいですか。入った方がいいの。うん、ファンテンブルー、はい、いけますよ。はい、今日は、どうですか。マイアミの、ファンテンブルーホテルの中にある、ハッカさんです、に来てます、ヒロ君と、一緒です、まあ、これから、いろいろと、食べてみたいと思います。どうした。はい、美味しい美味しい、すごく美味しい。そんなにこの甘ったるい感じじゃなくてあっさりしてて、プリンですね。うん、ムースみたいな感じ。白いやつはムースですか。いや、このマンゴー自体がムースで、これはシャーベット。